こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法とケンポスナムテンベル議長はローマ教皇領14世に祝辞を表明しました。ダライラマ法と中央チベット政権はドイツ首相に選出されたフリードリヒ・メルツ氏を祝福しました。ゴフンカ・リンポチェの母が闘病生活に加え悲しみが重なり説教しました。主席大臣は米国歴訪を終えカナダやチベット人権擁護活動を継続しました。欧州議会は決議を採択し、ダライラマ法14世の継承に関する中国の干渉を強く非難しました。第7期天神月を科学小学生が卒業し、今後、ソイの科学教育の指導的役割を担うことになります。ベルギー企業プロローグコンサルタント代表は厚生省を訪問しました。ネパールチベット事務所が2025年欧州デー記念行事に参加しました。ダライラマ法及びチベット亡命議会のケンボスナムテンベル議長は、ローマカトリック教会の新たな指導者に就任された両法14世に祝意を表明されました。ダライラマ法と議長はそれぞれ両法14世に宛てた書簡の中で、法の慈悲と正義への取り組みを称賛し、その慈愛と道徳的勇気のメッセージが世界をより平和と調和に満ちた場所へと導くことへの期待を表明しました。ダライラマ法ケンボスナムテンベル議長ペンバツィン主席大臣はフリードリヒ・メルツ氏のドイツ首相就任に心より祝意を表しました。コフンガリンポチェの母である85歳のカサ・トゥンガルドマ氏は、息子が不審な死を遂げたという批評を受け、長期的にわたる闘病生活の末、先週火曜日にアムド州ゴロッで亡くなったと報じられています。チベット内部からの情報流通に対する厳しい制限のため、トンガドマ氏の訃報は先週日曜日になってようやく明らかになりました。今回の訃報は今年3月下旬にベトナムで中国当局の拘束下にあったリンポチェが不審な死を遂げた事件の余波が広がる中、新たな悲劇の章を刻むものとなっています。中央チベット政権のペンバチン主席大臣はアメリカでの一連の高官との会談を終えた後、カナダを訪問しました。カナダでは下院議員のジェームズ・マロニ氏、アリフ・ビラニ氏、およびカリン・バディ氏らと面会しました。アメリカでのチベット人権擁護活動の一環としてペンバチン主席大臣は、ワシントン DC にある著名なシンクタンクブルーキングズ研究所にて、特に中国問題を専門とするアジア研究者8名との意見交換を行いました。また、米連邦議会議事堂では、下院議員のマイク・ローヤー氏、ジェミ・ラスキン氏、アミ・ベラ氏、ジョー・ウェルソン氏、上院外交委員会のスタッフと個別に会談を行いました。米国外交政策における重鎮であるエリオット・エブラムス氏とも、ワシントン DC にある外交問題評議会にて充実した意見を交わしました。これら一連の会談において主席大臣は中国に対抗するというアメリカの利益と密接に一致する戦略的要素として中国チベット紛争を訴える必要性を強調し、加えて来たるダライラマ法の90歳の誕生日を記念する決議に対する超党派の支持獲得に向けた取り組み、中央チベット政権の様々なプログラムに対する資金要件の概要説明、RFA として知られるチベット国内のチベット人にとって重要な情報源としてのラジオフリーアジアと VOA として知られる Voice of America の重要性など多くの緊急課題について言及しました。アメリカでの公式日程を終えた後、ペンバツィン主席大臣はアマス島でチベット系若者たちと面会し、チベット高原の地政学的重要性について伝えました。イサカとアマス島においては、チベット人コミュニティと個別に会談を行いました。先週木曜日、欧州議会は中国によるチベットにおける宗教の自由の体系的な侵害を強く非難する決議を採択しました。この決議では、中国政府がチベット仏教の宗教指導者の選定に干渉し続けていることに強く反対の意を表明し、特にダライラマ法14世の転生及び後継者に関する中国政府の介入に対し厳しい非難を表明しています。また、ベトナムで不審な死を遂げたトゥク・フンガルドジェシーの件について、独立した国際調査の実施、関係者の責任追及、ご遺体を家族及び宗教共同体への返還するよう求めました。
さらに欧州議会は EU 及び加盟国に対し、これらの懸念を中国やベトナムとのすべての外交交渉の中で提起し、行方不明となっているパンチェンラーマンの釈放を積極的に訴えるよう強く促しました。この決議案は欧州議会の主要の5会派によって共同提出され、賛成478票、反対30票、棄権41票といった圧倒的な多数で可決されました。採決は今年5月5日から8日にかけてストラスブールで開かれた本会議中に行われました。ブリュッセルチベット事務所のレンジンゲン官代表はこの決議に対する感謝を署名し、人権と宗教の自由を一貫して擁護してくださることが抑圧に直面し続けるチベット人に希望を与えてくれると述べました。今週月曜日、アメリカ・ジョージア州アトランタにあるエモリー大学で開催された第108回卒業式において、天神ギャツ科学小学生プログラムの第7期生である僧侶2層合わせて6名が表彰されました。学者たちはダレイラマ法とエモリー大学との歴史的パートナーシップに感謝の意を示し、この2年間の科学教育プログラムへの参加の機会に深い感謝を述べました。This program, as it is the exchange program, so it is truly an exchange program in a sense that I was not only sharing with others, but also I was learning a lot, bringing these two disciplines together and making a bridge. So now I also feel a sense of responsibility to go back to the monastery and become a science teacher. I've been learning from my professors and teachers, great teachers, my peer mentors. I've been learning from them, and I think I have got all the strategies, tools to use them in the monastery and teach science to the fellow monks. I feel truly grateful about all of these. Through these 2 years of program, I engaged in study such as biology, physics, and psychology. This depends my understanding of science knowledge. It not only broadened my academic education, but also strengthened my appreciation for the connection between science and Buddhist philosophy. I'm first known from my nunnery to get this opportunity to study at Emory. Now I'm going back to India with heart full of gratitude, new knowledge to share, and hope to contribute to His Holiness the Dalai Lama's vision to bridge the two worlds, ancient knowledge of Buddhism and science. 天神ギャツ科学小学生プログラムはチベット僧侶日層に対し大学レベルの科学教育を提供することによってチベット仏教僧院における科学教育を担う人材を育成することを目的とした画期的な取り組みになっています。このプログラム終了後、僧侶日層たちはそれぞれの僧院に戻り、科学教育プログラムにおいて主導的な役割を果たしています。本プログラムの目的は、インド国内のチベット仏教僧院及び二僧院における科学教育の長期的な持続可能性を確保することです。2010年の発足以来、これまで7期43名の小学生が同プログラムを終了しました。天神ギャツ小学生プログラムは2006年にダレイラマ法がチベット文献図書館との連携を呼びかけたことを契機に始まり、エモリチベット科学イニシアチブの中核的な要素の一つです。このプログラムはダレイラマ法の名を冠し、ダレイラマ財団及びエモリ大学の多大な支援によって実現しています。先週火曜日、評価事業を専門とするベルギーの企業プロローグコンサルタントの監督、マイケル・アンドレ氏が中央チベット政権の保健省を訪問し、ロンドンチベット事務所のクンガ事務局長が同行しました。今回の訪問は THT として知られるチベットハウストラストによる支援プログラムの全体的な効果、影響、持続可能性について評価を行い、今後のプロジェクトへの指導を行うことを目的としています。会合には保健省のチャンバプンソク及びディキドカ事務局長、3つの地区の責任者、公衆衛生専門家、SARD-THT コーディネーター、そしてチベット人拷問被害者支援プログラムの受益者が出席しました。
先週木曜日、ネパールチベット事務所のカマギャン前事務局長が、欧州連合ネパール代表部主催のヨーロッパで2025記念式典に出席しました。式典には、ネパールのラムサハヤヤダ副大統領が主賓として出席し、欧州連合ネパール代表部のベロニーク・ロレンツォ大使が特別来賓として参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。